札幌市では312すべての小中学校などに再来年度までにエアコンを設置する計画です。会見で秋元市長はこの夏の時点で設置は2割弱にとどまっていると説明しました。背景には電気容量の不足があり、工事に時間がかかっているということです。業界の皆さんにもですね、前倒しでできないかということについてお願いをしておりますし、できるだけ早い時期設置をしていきたい。市はエアコンが整備されるまでの緊急措置として小学校の夏休み期間を延長するなどしています。